はい、おはようございます。5月13日朝6時の相場解説、まず日足から見ていきますけども、昨日お話したように、昨日今日とね、木金はもう触らない方がいいんじゃないかなってことを申し上げました。まあ強いて言うなら、レンジの幅に入ったよってことなんで、まあそれを意識すればね、ブレイクアウトではなくて別の考え方にはなったと思いますけども、日足を見ているとやっぱりこういう風になってるところが見えると思うんですよ。まずはね、レンジがこういう風にガーッと横たわっていて、ブレイクした後大きな波を作って、押し目。二つ目はちょっと小さめの押し目。ね、ここの長さがちょっと短くなっていって、三つ目はもっと短くなっているところですよね。で、そこでもうこれ以上伸びないのかなと。というのが、これ、ここまで行って押し目を作ったのかと思ったら、案外伸びなかったんですよね。だからこれレンジに入ったという判断を早々にできたのは良かったなと思います。もしかしたらこれがね、転換して下に向かうんではなかろうかっていう、そんな懸念も未だにあるんですよ。ただやっぱり全体的なドルと円のバランスから言うと、順当に考えてまだまだね、伸びていくんだと思うんですけどもね。この辺を見極めなければ、ちょっと日足以上で勝負してる方がきついんじゃないかと思います。で、私たちの主戦場っていうのは1時間ですから、1時間見ていけばいいわけですけども、これ4時間ですね。4時間は、ほら、レンジ。こういう風になっていく、もしくはここがレンジになってるよってことを申し上げましたけども、だんだんそういう風になってきましたよね。ただここまででかいレンジだと、相場を張るも何でもないんですよ。でかいレンジなんて誰でもできますからね。そうじゃないんですよね。もっと細かいレンジで、ブレイクアウトなりレンジオプションなり取っていかないといけないときに、この4時間っていうのはいまいち、テクニカル的にはちょっと参考にならないかなと。一つ言えるのはダブルボトムではなかったなってことです。こことここでダブルボトムを作るかっていうところもあったんですよ。でもそうではなかったかなってことで、もしかしたらダブルボトムを作るとしたら、こちらとね、このあたり、これから生まれるこのあたりのどっかになるんではなかろうかって気がしますよね。ちょっと待ってください。もう一回やりますよ。このあたりのどっか、このあたりのどっかですね。どっかでダブルボトムを作って、大きく上に跳ねるポイントがもしかしたらあるのかもしれません。4時間はそれを意識しておきます。次です。1時間なんですけども、どうでしょうか。ちょっと形崩れてきましたけども、高値圏でこういう風にヘッド&ショルダーを作るんではないかなということを申し上げておきましたけども、形は変ですけどもね、ヘッド&ショルダーとはとても呼べないんですけども、結局はネックラインを超えた時にダダーンと下がっていったところはあったのかなと思うんですよ。まあ、これはヘッド&ショルダーが完成したでしょって言ったら言い過ぎなんですけども、ただ高値圏なんで大きく下に下がるっていう瞬間は覚悟しなければならない。その覚悟が来たってところなんですよ。もちろん私はエントリー全くしてないですよ。エントリー全くしてないんですけども、今振り返れば、ああ、やっぱり大下がりしたなと。ヘッド&ショルダーじゃないんだけども、ネックラインを超えた時に下に下がるのは一緒だなと思ったわけなんですよ。ね、ヘッド&ショルダーではないですからね、これね。ただ、それに疑わしい形にはなったでしょ。だからヘッド&ショルダーの応用編です。これは分からなくてもしょうがないです。ただ高値圏に来てるから、いつでも大きく下に下がるっていうのは、上がれば上がるほど覚悟しなきゃいけないってことですよ。はい。ということで今週は以上ですね。特に先の展望とか見えませんので、特に来週からこうしましょうみたいな話は今はしません。今日一日を通して、やっと見えてくるものがあるんじゃないかなと思います。見えてきましたらね、土日の間にまた相場解説しようかと思います。今週もお疲れ様でした。ありがとうございました。